ミコの予言短編は、死のエッダの、ヒュンドラの歌の一部の節や、スノリストゥル,ルソンの、三分のエッダ第一部、ギュルビタブラカシの一部の章に残されているコノルド語の、詩である。日本語訳では他に、短いミコの予言などが見られる。コノルド語での題は、ボールスパヒンスカーマ。英語では、ボールスパザレスや、ボールスパヒンスカーマと訳される。詩の名は、 ギュルビータブラカシの中でのみ、その部分をスノリリがここから引用したと示したことで知られている。残存している他の節はヒュンドラの歌第3044節に記載されている。ベローズはヒュンドラの歌の翻訳にあたって、この巫女の予言短編の残された談笑が偉大なる巫女の予言の遅い時期にできた一番質の悪い模造品であったことが 明らかになったと述べている。また、その成立が12世紀に遡るとしている。彼はさらに、ヒュンドラの歌のこの体裁は二つの死を混同して、複製した人物の間違いによるという考えを述べ、同時に、この節が死としてあるいは神話としてのいかなる重大な価値も持たないと考えている。ありがとうございます。